の初めてなのよ。うるさい。そう、それで言うとついこの間相沢エーマーと日月優衣と飯に行ってきました。楽しかったです。マジか。そう、最近3人めっちゃ仲良くて、裏で話すのもそうだし、ディスコのグループもあるし、 LINE グループもあるんだよね、3人の。仲良くて、草仲良すぎだろ。優衣とエーマーは会うの初めてなのよ。私はどっちとも会ったことあって、私はもうどっちとも会ったことあったから、優衣ちゃんは2回目だし、エーマーは4回目5回目ぐらいだけど。何食べたの？焼肉。焼肉。何食いたいって聞いたら、焼肉食べたいって言われたから、ユッケが美味しい店と焼きすきが美味しい店どっちがいいって聞いて、焼きすきって言われたから、焼きすきの美味しいお店連れてったのに、焼きすき食べる前に腹いっぱいになって結局食べないっていう。叙々苑行くやつやん。叙々苑なんて、叙々苑行ったことない人生で。で、アスミは誰よりも先にお腹いっぱいってもう体育座りしてた。アスミはおごりなん。いや、割り勘です。いや、マジで焼肉屋笑いすぎてしんどかったな。クソゲラゲラ笑った。アスミもなんかさ、その喉やったから結構笑い方をさ気をつけるようにしてんのに、もうそれが抑えられないぐらい面白かった。え、うるせえって一生言われてた。だってって。でも完全個室だから声通らないから、割といい店行ったから。普通にテーブル席の全開な席だったらちょっと怖いけど、いや、エマちゃんもストッパーかと思えば、うるさいって言ってるタイプだから。やっぱお肉焼く側がいいよね。基本的に肉焼かせてほしいわ。いや、でもこの間の星川のツイキャスでやったダーツがマジで腹割れるかと思ったな。アスミマジで人生でこれでもかってぐらい笑った。その動画は非公開になっちゃったんですけどね。ツイキャスのアーカイブは非公開になるから、非公開になっちゃったんですけど、でもアスミは動画撮ってるからそれ見てるけど、マジで面白すぎて、人生でってか人生、今年一番笑ったレベルで笑った。マジで野球選手。アスミの声だけだったら聞かせられるかも。ちょっと待ってよ、携帯どこ行った？あった。最近笑い方を気をつけてるアスミが思わずこんなに笑うのってくらい笑ったっていうのを想像して聞いてほしいんだけど、流すよ。これアスミの笑い声聞いてほしいんだけど、本当にそんな笑い声するっけアスミみたいな。聞いてて。っていう。ちょ、聞いてて。っていうね。マジで死にそうになったんだって。この笑い声出ることマジでないよ。笑いすぎて苦しい。うわなんかもう息できなくなってたんだよね。なんか一緒にいてこんだけ私を笑わせられるのマジで星川ぐらいだと思う。いや、相性が良かったですね。他の人といる時ももちろん楽しいけど、笑い方の制御不能で苦しそうに笑うのはマジであれぐらい。おやすみー、バイバーイ。